はい、今日は、ラブミーテンダリー、舞台初日ということになります。舞台初日ということで、もうほらメイクも終わって髪の毛と顔をやってもらってみたい、ほぼキムタク、あの舞台の方にもちょっと行ってみましょうか。まあこういう感じになってます。まあチラッとだけなんでね、まあちょっと今日はちょっとごめんなさい、何もできません。キムタク見てください。ちょ待ってよ、ゲネ前に どうですか。ええ、ゲネ前、もう今からあのゲネプロ、あのリハーサルのことなんです。あ、リハーサルの本番前の投資。あ、そういうのやるんですか。最後の、はい、確認、照明と音響の。あ、なるほど。あと、舞台と。え、俺もやるの。お前もあ、やるの。どうですか。緊張してます。俺は一応キムタクの真似やったんで。あ、はい、長さん、バンドエイジの。あ、ゆで卵を食べたいだ。ちょっとね、こう、見下げなんで、見下げに舞台がなってんで、それに対して攻めていかないと。あ、ここにいるのは、アキエさんじゃないですか。あー、メイク撮ってるのか。うん、そうだよ。わー、楽しみです。あー、ありがとうございます。初日はどういう感じだ。初日はどういう感じになるかって、うん、お前のことを踏んだのは、お前のことが好きだからだ。こういう感じ、こういう感じで。いや、いい日ですね。そうでしょ、そうでしょ、聞いたことないセリフが全部出てきた。そうでしょ。はい、ちょうど今、初日の舞台が終わりまして、ですね、今からあの客出しに行く前の状態ですね。もう汗がすごい、わかんないと思うけどもうべっちゃべちゃ。